物語の舞台はアドラーズブルンの町。ジャンケンシュタイン博士の恐怖から町と城を守るべく、城主は英雄たちを召集した。果たしてたった4人でジャンケンシュタイン博士から城を守ることはできるのか。ジャンケンシュタイン博士の笑いを合図、しもべたちが姿を現した。今宵の復讐劇が幕を開ける。満月は吉兆だと信じる者もいる。そいつはきっと狼人間。我が国では貴様のようなものを浪人と言う。浪人、なかなかいい響きだ。ショックに備えな。乱治の魂に迷い込む。傷つきがしない。車種は倒れてしまった。エンドカーペットじゃ。ドカン、ドカン。ドムニスたちが巻き起こした爆発は、古い木の扉を少しずつ、そして確実に削っていった。僧侶になる前は何者だったんじゃ。何者でもなかった。群衆の中の一人。しかし光を見た瞬間、すべてが変わったのだ。闇が舞い込み、悪の権化が戦場に降り立った。魂をもらい受けるぞ。かつては人間であった死神だ。その敵は水を飲む。敵を喰らえ。この弾は死神を捕らえ、地味にたらしめた。安らか。パレットが攻撃されたる。シャシの弓が地面に落ち、寂しげな音を立てた。攻める必要はない。ドラゴンによる世界の混乱は君のせいではない。お主に何がわかる。わしの過去を何も知らぬくせに。血を震わせながら
ジャンケンシュタイン博士の怪物が現れた。貴様登場。我が敵を喰らえ。今の怪物の表情、人の心が残っているのか。レッドカーペット。いや、きっと気のせいにすぎない。さあさあ、こっちも数に圧倒され、もうガンマンが倒れた。ハイヤイヤホーイ、いくつもの矢が体に刺さったまま、怪物は膝から崩れ落ちた。しまった、矢が攻撃されている。魔力が大気を満たし、召喚士がその姿を現した。召喚の王子の城、現実は私の意のままに。奴らがおったと、我らは攻撃されとる。ショックに備えな。レッドカーペット、出だしを頼む。地に帰る。ガンマンは噂にたがわぬ見事な腕前で、召喚士に鉛玉を叩き込んだ。乱事の中に混沌がある。激化する中、ジャンケンシュタイン博士が自ら登場した。このジェイミソン・ジャンケンシュタイン博士をバカにした報いを受けろ。ジャンケンシュタイン博士、俺の魔女と闇のちぎりを交わした。たとえ死んで彼が自由になることはない。さあさあ、勝つや。我が敵を喰らえ。死神は倒れた。しかし英雄たちは心の奥底でこれが終わりではないことを悟っていた。今のところを激戦のさなか、ジャンケンシュタイン博士の最も強力な仲間が登場した。しもべは死なせない。敵が来るぞ。魔女が呪文を唱え、ジャンケンシュタイン博士としもべたちは再び蘇った。ガンマンはたとえ魔女であろうと、永遠の命を奪うことに喜びを得ることはなかった。最大の敵、それは何時に怪物と共に博士も倒れた。4人の英雄たちは疲れた体に鞭を打ち、報酬を受け取るべく城へと立ち入った。
俺は早いぞ。